しげ、しげちゃん。しげ、しげ、しげ、明日も外行こうね。しげ、明日外行きたい？行きたい？外行きたい？お散歩行こうか、明日。お散歩行こうか、明日。ねえ、外の景色見たいでしょう？見たい？外の景色。見たいな。外の景色見たいな。しげ、しげ、しげ。私が一番辛い時に家に来てくれて、そばでずっといてくれてありがとうね。しげ、私が一番辛かった時に来てくれたもんな。で、ずっと一緒にそばで過ごしてくれたよね。いてくれたね。いっつも朝ベッドの前で待っててくれたな。ちゃんと顔見に来てくれてたよね。私が何かやってる時はちゃんと察して待っててくれたよね。向こうのゲージのところで。じっと何も言わずにね。私がまだ寝たいっていうのがわかるんだよね。私が携帯見て何かやってる時も待っとってくれたよね。しげ、本当にありがとね。本当にありがとう。そばでずーっといてくれてありがとね。私が一番大変な時、一番辛い時にしげがいてくれたおかげで
寂しくなかった。一人じゃなかったから。しげがそばにいてくれたから。私一人じゃなかったから。癒されたよ。しげ、しげ、愛してるよ。ずっと近くにおってね。これからもずっとそばにおってね。で、私が死んだ時に、また会おうね。待っててね。待っとってね。しげ、愛してるよ。愛してるよ。しげ。